はい、こんにちは。ギター講師の栗原です。今日は畑基博さんのラズベリーラバーという曲のギターフレーズを紹介したいと思います。初心者の方でも分かりやすいようにゆっくり解説してまいりますので、ぜひ最後までご覧ください。よろしければチャンネル登録やグッドボタンもぜひよろしくお願いいたします。では説明していきますね。まずは6弦を開放弦で弾くんですけど、この時にブリッジミュートといって、この白い部分にこの主頭っていうチョップする部分を乗せて、こういう音を出すんですね。やらないとこういう感じです。さりげなく入れるのがポイントです。で、4弦の2フレットを押さえて、6弦を弾いたら人差し指でこういう風に引っ掛けるようにして強い音を出してください。ここまでできましたでしょうか。そしたらまた6弦を弾きます。タタタ。で、4弦の4フレットで、また人差し指という感じです。で、また6弦を挟みます。6弦を高い音と交互に挟むような感じで弾いていきます。で、4弦の5フレットを押さえます。タッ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 。で、また6弦を弾きます。で、次ちょっと難しいんですけど、4弦の4フレットを弾いたら小指で5フレットを叩きます。で、プリングって言ってこうやって引っかくんですね、下に。で、4弦の2フレットを弾いてください。で、4弦の4フレットを弾いてください。ゆっくりと押してみますという感じです。で、それをもう一回やります。で、5フレットまで弾いたら、ここまで弾いたら6弦の開放弦で、人差し指でこれです。6弦の5フレットですね、を打ち付けます。ハンマリングです。で、薬指で6弦の7フレット。で、4弦の開放弦をこうやって弾いてください。という感じですね。ちょっとこれ難しいですね。これ難しい。ゆっくりと押しますね。最初からゆっくりと押します。いかがでしたでしょうか。今日の、ワンフレーズは以上になります。ご視聴いただきありがとうございました。また新曲が出ましたら、最速で弾き方などをご紹介しますので、ぜひチャンネル登録グッドボタンよろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。